というわけで始まりました、石田一生の一番星。今日はなんとスペシャルすぎるゲストをお迎えしております。北原将希くんです。イエーイ、よろしくお願いします。北原将希です。よいしょ。あれ覚えてる？あの一番最初に、うん、撮ったのが3人の学校のシーンで、うん、カーコ来なかったの。初日カーコが来なかった。来なかったっけ？そう。寝坊。なんかお腹痛いってなって。で、後から聞いたら、うん、あの子その時新人だったじゃないですか。新人でした。だから極度の緊張で、もう出れなくなっちゃったんだって家を。へぇ。それを言ってもカーコも覚えてないんだけど、うんうん、なんで俺が覚えてるかっていうと、うん、俺初日からカーコとの2人のシーンがあって、うん、めっちゃ待った挙句後日になったから覚えてる。それは覚えてない。そう、めっちゃ待ったのよ。ほんで結局取れなかったっていう。それ覚えるでしょ、そりゃ。いや別にそれで怒ってるとかじゃないんだよ。そういうことがあったなと思って、まあ、しゃべらないというかね、割とこうシャイな感じだったからね、現場では当時ね、まだ新人の女の子だったから、うん、だけどその後、朝ドラの主役やったじゃないですか、ね、あの子。その時、たまたま NHK で会ったんですよ、はい、そしたら僕はおとなしい子だっていうイメージなんだけど、うん、あ、カーコーって言ったら、うわー走ってきて、うん、ギューって抱きついてきて、うん、久しぶりですとか言って、あれこんな子だったっけみたいな話になったんだよね。キャラ変しましたよね。キャラ変しましたね、あの子ね、どっかで急に。びっくりしました、僕は。おっぴろげキャラになりましたね。なりましたね。まあその後、はい、この間カーコーともね一緒に仕事したんですけど、ね、その前も一本 TBS でね、夜深夜番組で一世くんとカーコと僕でなんかクイズ出るっていうのをね、そうですね、やりましたね。いやあれは楽しかったな。なんかドッキリで呼ばれ、ドッキリの体で呼ばれてきたことあってるね、 TBS でカーコと。それあ、そうだそうだそうだ、この人ですって言って俺出てきたんだけど、その前に一世くんと、あ、呼ばれた TBS 一緒だねとかいう話をしちゃってたっていう。そうなんだ、よろしくねなんつって。そうだそうだそうだ、言ってた言ってた。ドッキリしらじらしい芝居しましたね。いや、ありましたありましたね。でやっぱり今でもセリフを覚えてるでしょ。いやどうだろう、結構あの時もやったけど、でも結構ね、うん、忘れちゃってますよ、だいぶだいぶ。テクニ裁判王ぐらいですよ、覚えてるのは。いやそれ短っ。短いな。短い。僕結構あの砂浜で僕が自分が泣くシーンがあるんですけど、あれいいシーンでしたね。ありがとうございます。あのシーンのセリフは結構覚えてるかな、8割ぐらいは覚えてる。おー、順平の見せ方だったっすからね、うん、そうそうそう、あれ以降出番が減っていくっていう。話の流れ上ね。そう、流れ上ね。そうそうそう、あれで反町くんが暴走したんですよ、ゴロちゃん。そうなんです、野球部キャプテンの腕の骨を折ってね。そこからだんだんこうゴロちゃんが黒くなってくるんですよね、ちょっとピストルを。そうね、たりとかして、そうそうそう、なんかお礼だったかな、お前なんかダチじゃねえかなんか俺が言っちゃうんですよね。そう、でそれに傷ついて、うん、でちょっとちゃうんだけど、密輸かなんかするんですよね。密輸だね、なんかね、ちょっとなんかやる。そう、本物のそっちの道に入り始めていくっていうか、うんうん、それがきっかけで彼女を殺されてしまうからですね。あ、ちなみに伊勢くん、あの、はい、僕のチャンネルで結構ね質問を募集したんですよ。あ、ありがとうございます。そしたら結構いろんなのが来て、はい、答えていただくことってできます？もちろんです、もちろんです。ありがとうございます。じゃあそうですね、この方、はい、ででんででん、マサノブさん、福島ロケのエピソードが聞きたいです。何でもいいのでよろしくお願いしますと。はい、福島ロケ、はい、僕はまあマッキーはどうかわかんないですけど、僕が覚えてるのは、うん、とにかく寝れなかったってことですね。あ、みんな相部屋だったじゃないですか。アイビアでしたね。最初に伊藤さんに聞かれた、伊藤さんっていうプロデューサーなんですけど、はいはいはい、プロデューサーから僕の方に、はい、一応最終確認ねってことで、みんなアイビアでいいよなって言うから、うん、仲いいし、うん、僕どうなるか大体想像ついたんですけど、あのわちゃわちゃの楽屋がそのまま福島、うん、そうですね、ボロケそうです、はい、なるな、まあ大丈夫ですって言って、あの、はい、基本的になんかこうホテルじゃなくてなんか民宿みたいな、民宿ですね、なんかあの食堂に集まってご飯食べるみたいな感じだったじゃないですか。だから余計に風呂もみんなで入るみたいな、余計わちゃわちゃでしたよね。わちゃわちゃでした。もう
ホテルみたいに一人になれる空間が全くなかったというか、プライベートなんかありゃしないっていう。そうそう、部屋にいても僕らがいるし、外出てもスタッフさんがどこかしっこにいるっていう、みんな眠そうな顔しているし、そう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 。で、よく覚えてるのはあれですよ、うん、みんなで花札かな、トランプか花札か、花札かな、なんか遊んでね、できて遊んでましたね。僕遊んでましたね。テレクラに電話しましたね。したね、なんかね。携帯電話が誰だっけ、誰か持ってた、ソリマチ君じゃない、うん、大体そういうのソリマチ君じゃない。あ、そっか、電話してみんなで喋って、で、周りで一人喋ってて、周りがクククク笑ってるっていう。もう今そういうのないんだろうね。テレクラですよ。ないでしょう。ないでしょうね、電話のね、そんなの。だから、そんなんがずっと毎日だったので。どこで、いつセリフを覚えてたの。いや、みんなそうですよ、あんな長い。どこ覚えてたのね。ね、うん。僕はとにかく現場で寝てましたね、ひたすら。夜遊ぶために。夜遊ぶために。でもみんな割と年が18もいたし、そうそうそう。お酒とかあんま飲めないんでね。お酒飲まなかったですね。飲まなかったですね。若さゆえのもう酒も何もなくただ単に。酒なしであんなにテンション高く遊べるんだなっていう。本当だね。みんなで桜井さんのお風呂覗きに行ったりとかね。見れなかったよね、結局。わざわざ川の反対。見れないでしょ。そもそも桜井さん、お風呂に、あの民宿でお風呂に入ってなかったっていうね。やっぱそうなんだ。なんかホテルかどっかに。そりゃそうだよね。そりゃそうだよ。お風呂に行ってたっていう。うん、そんな危険な5人組がいたら、そりゃそうでしょ。そりゃそう。あゆちゃんもそうでしたけどね。私そう、だからまあ、本当に修学旅行みたいでしたね。そうでしたね。延べどれぐらいだったら、2週間ぐらいは行ってたのかな。うんうんうん。さっきは確か。ほら、いなくなっちゃうから、そうそうそう、先に帰ったんですよ。うん、にしても、結構長い間ずっとあの状態でしたね。そうですね。懐かしい。いや、未成年話尽きないですけど、はい、今、はい、今、伊勢くん、あ、さっき僕の近況話したけど、伊勢くんの近況聞いてなかったよ。あ、僕は、ね、今、ずっと石川県で引き続きいて、うん、僕もテレビで、見たけど、その前から石川県にいることは僕も知ってたんで、行くわみたいな話も何回かしたんだけど、ちょっと僕もいろいろあって行けなかったんだけど、変わらずやってる。家族一緒に娘育てながらのみたいな。そうだよね。僕が聞いた頃ってまだ娘ちゃんも生まれてない時だったもんね、多分ね。妊娠中とかね、そんな時だったから。そうそう、だってあれもほら、舞台やってる時って2年、ね、1年目と2年目のと舞台、ね、はい、2回あった。確か1年目はなんかまだそんな話はしなくて、2年目は結構よく行ったり来たり東京としてるっていう話も聞いてて。そうですね、うん、きっかけはほら震災もあったしっていう話もあったけど、うん、だから震災の時にまあなんとなく東京離れたいなと思って、そのまま日本中探してみて、大阪やら沖縄やらいろいろと。あ、いろいろ行ったの？いろいろ。いろいろ行きましたよ、当時。あ、そうなんだ。北海道とか、東北とか、うん、いろいろ、いろんなところを見てみて、うんうん、なんか一番その、ほら、それこそノブさんとかちゃんきとか、その友達が多かったのが、うんうんうん、あ、やっぱそうだよね。キュリオのノブくんとかで、ね。そうです。うんうんうん。で、キュリオのノブくんの後輩がちゃんきか。僕も結構元から、伊勢くんとかのも、ね、の関係じゃなく知ってて、ね、なんかそうそう、ね、みんなで集まってたって聞いて、そうそう、めっちゃ集まって、チャンキーなんかほんとほぼ毎日一緒にいて相変わらずいい声してますね、のぶさんは。そうっすね。いや本当にキュリオ時代からいい歌を、僕はそうそう、キュリオののぶくんと顔が似てるっていうので対談したんですよ。似てるかな、まあ、そう、もう今は似てないと思うけど、あ、若い頃ね、あ、当時そう、キツネ顔同士で、うんうん、パチパチっていう雑誌が当時あって、難しい、ありましたね、音楽雑誌、そう、ロック雑誌か、うん、音楽雑誌 ね、 ね、ビッグバンドとかでも出たことあるでしょ。ビッグバンドもでも出たことあると思う、多分ね、そうそう、うん、そのパチパチっていう雑誌で対談して、そっから仲良くなって。へえ、どうなんですか、石川県の感じは、何が良くて、うん、
友達がいた子、友達がいたのと、あとその、うん、僕パワースポット好きで、うんうんうん、あ、白山神社？そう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 、大きな白山姫神社っていうのがあって、この近くに住みたいなっていうふうに震災の時思ってたんですよね、ずっと。なるほど。あれ、マッキー震災は東京だっけ？いや、あの時まだね、東京だったよ。ずっと何日も揺れてたでしょ、地震が。そんな中でずっと石川県に住みたいなっていうふうには思ってたんですね。なんかでもあれだね、なんかこう石川県って聞いた時に、一生くんと石川県がこうピタってならなかったからすっげー不思議だったなんでってなるよね。そうそう、なんまた何があって石川県なんだろうと思って、でもね、来てみると意外と関西も近いし東海も近いから便利っちゃ便利なんだけどね、お仕事通うとかは。ああ、そうなんだ。名古屋も3時間もあれば着いちゃうし、車で。あ、なるほど。名古屋にも近いんだね。そう、名古屋もあの京都も大阪も割と近い。あ、でも新幹線もできたからね、東京も近い。まあ、まあまあ近いという、割と便利かなと思って。なるほど。僕も浜松に住む予定は全く人生の中でなかったけど来てみて意外と便利だということに気づきました。いいよね、東京も名古屋も近いし楽しんでやってます。応援してます。いやいや、もう お互いなんか応援し合う、また会えたら嬉しいですね。はい、そうですね。え、今後はまだ石川県の方から発信していく感じ、しばらくこんな感じだと思いますわ。なるほど。こっちでみんな、なんかわーわーやりたいですね。なんかやりたいですね。コロナも落ち着いたらちょっとこう本当にリアルで一緒に配信とかもできるといいなぁ、やりたいなと、やりたいなと思ってます。ということで、じゃあ一旦この辺で締めたいと思います。皆さんありがとうございました。OK です。ありがとうございます。いいですか。はい、じゃあ一生くんでした。はい、どうも。